横浜アリーナで行われたバズリズムライブでの模様に密着した回です。懐かしいね。横浜アリーナってさ、みんな行ったことあった？初だったよね。なんか見に行ったりとかもなかった。私はめっちゃ見に行って。あ、そうなんだ。そんな自分が見に行った場所にまさか自分が立つなんて。私もあった。しかもさ、横浜アリーナ入ってたらさ、なんかここに、なんか今まで、ここでやった方、公演した方とか見て、全員知ってんの。あの方も。みんなこんなんやったよね。私たちもここに乗りたいねみたいな。ハンドクとかで行けたら乗れるのかな。その日さ、みんな家族来てたよね。パフォーマンスしてる時からさ、客席から見えたりとかした？見つけた。私、おばあちゃんが来てくれて、立ち位置が、コメントの時に左だったんだよ。だから、見たらちょうど真横にいて、すごい。泣けるじゃん。でも、家族ラインがあるじゃん、その家族のね。で、なんかお母さんとかお父さんが嬉しそうにみんなの親と写真撮ってました。しかもタオルもそう、こうやってお父さんピースして、意外と距離近かった。だから意外と見えたくない。そう、しかもスーパーソニックからのバズリズムライブで、そのいきなり野外から屋内に変わっちゃったから、なんか感覚が全然違いすぎて、すごいライブ感が増して緊張だよ。暗いからね、ペンライト私たちの色にしてくださったのが、なんかその会場全体がそのアーティストさんによって雰囲気を変えてたんじゃないかなって思って、その会場の一体感をすごく感じしましたね。あったかだったよね、この場所が。ファンの皆さんのコメントがもうすごく感動して、そのバズリズムライブでこの子とこの子初めて出会って友達になれたみたいな、ファンの友達、そういう感覚に仲良くなる関係できて、私たちだけじゃなくて WiZiU ももっと仲良くなれたみたいな。WiZiU だけじゃなくて、素敵にそうじゃないですか。今までそういう場所がなかったから、ね、確かに。そう、なんかあと、なんか私が聞いたんだけど、50代でなんか人生初めてファンクラブに入ったっていう方もいて、それはすごい、なんかそれでが20です、すごい嬉しいなって思った。初めてのファンクラブ。はい、ここでお待ちかね、皆さんへのクイズです。はい、番組の中でファンの皆さんのイメージランキングというのを調査してたんですけど、LINE の返信が一番早そうなメンバーナンバーワンに輝いたのは誰だったでしょうか。はい、実際メンバーの間ではリオが結構早いんですけど、そうなんです。ファンの皆さんのイメージではリオじゃなかったということで。リオじゃなかった、誰だったっけ。誰でしょう、分かんない、ちょっと覚えてない。でも問題出してる私も覚えてます。私は何やったから覚えてる。あ、私が一番早いのにって思いながら覚えてる。思い出したら、嘘、これはだってもうイメージじゃん。まあでもイメージ、リオじゃなかったらこの人じゃない。まあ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 、とりあえずね、正解はこの後の放送をチェックしてください。はい、それでは見ていただきましょう、WiNiziU TV2 4回目の放送スタートです。どうぞ。